主に日本の歴史のことを話すラジオ、略しておもれき、パーソナリティのケリーです。みなずきです。この番組はただの歴史好きの僕たちが毎回一つの歴史のテーマをもとに雑談する番組です、うん、なお僕たちは専門家ではありませんので内容に関してはご容赦ください。はい、はい、おもれき第152回目になります。452。はい、ですね、ちょうど今夏真っ盛りじゃないですか。ああ、そうですね。まあちょっと5月ぐらいからですね、よくちょっと飲み会があると、うん、ビアガーデンに行くんですよね。で先日もですね、ポッドキャスター仲間とですね、ちょっと飲み会で、ビアガーデンに行っておりましてね、時々お便りくださる小路珠子さんとか、藤本さんとか、前島くんとか、はい、前島くんは知らないと思うんだけど、うん、ちょっと行ってきたりしました。でね、ビアガーデンに行って困るのが、うん、トイレなんですよ。おトイレ、うんうん、もう男子トイレ行列。あ、そう。女子トイレガラガラ。あ、だからいつもなんかこうお祭りみたいな、ね、人混みの多いところに行くと逆だよね。女子トイレはすごく行列でね、うん、で男子は便利なもんで立ち証明してさってすぐ出てこれるからね、出せるんだけど、あ、やっぱ男性客が多いんでしょうね。あ、そう、ビアガーデン。そうかな。でもうさ3時間も4時間も飲んでると、うん、もう膀胱パンパンで10分おきにトイレですよ。ほら、バンバン行くでしょ。で、うん、もうすぐもうやばい状態になっていくと、うん、行列でそこで5分ぐらいこう、やばいよね。出すつもりで、そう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 、蛇口ひねっちゃうからね。そうそう。で、ほら、女子はそういうのをもしかして心構えが時間あるのかもしれないけど、男子的には、男子はね、もうすぐ便所の前まで行ったらね、スイッチ入っちゃうすぐって思うんだけど、待つわけですよ。それはまずいな。もうあれだけがなんとかしんどいですね。で僕も我慢して並んでんだけど、僕の後ろでゲロ袋持って並んでて、あれね、なんでビアガーなんか絶対若いやつハメ外すよね、あれ。ビアガーデン、ね、でも楽しいんですよ。楽しいっていうか、ね、絶対調子乗るんだろうね。人のこと言えないでしょ。そう、まあそうやって経験踏んで大人になってんだから。そう、ね、うん、まあ、僕もね、飲みすぎてハメ外したこともね、最近でも芸はありますから。うーん。ね、楽しい季節です ね、はい、そうね、飲みすぎには注意してください、うん、さあ、前回とね、日本史のヒーロー源義経を特集しておりましたが、そうですか、今回も源義経関連でやっちゃいます、うん、3部作、はい、今回はですね、源義経の兄弟について。兄弟、はい、ほう、僕知ってんのって頼朝ぐらいしか知らない。で他にもご兄弟がいますが、ね、ほら、牛若丸に今若とかなんか兄弟いるけど、あの大河ドラマでも常盤御前と一緒にいるとこだけ出て、うん、鞍馬寺に入れられた後はなんかどうなったかよく知らない、うん、出ても来なかったりとかするので、そうね、ちょっと頼朝の兄弟ってどんな人がいたのかなというのをですね、紹介します。はい、で、もう早速紹介していきますね、うん、はい、まずですね、義経の一番上のお兄さん、うん、源義平、長男、はい、義朝の長男ですね、うん、でお母さんは、京都の遊女かもしくは三浦義明の娘じゃないかと言われています、うん、まあ義経の異母兄弟ですね。そうね、はい、で正室の子ではないので、うん、あまりいい扱いではなかったみたいね。うん、義平さんは鎌倉の悪源太
アクゴンタっていうのこれゲンタで、いやいいでしょう、うん、ゲンタでって呼ばれてたそうです、うん、でこの悪って悪いって書くんだけど、うん、あの良い悪いいい子悪い子の意味じゃなくて強い武田家氏という意味なんですって、うんうん、で鎌倉のまあ豪遊な源氏の長男という意味で、まあ源氏はね当時あのこの義朝の源氏は東国坂東武者ではないのか、まあ、東国で力があったんだよね。そうですね、前九年後三年合戦とか以降はまあそうですね、うん、なのでまあその東国の町の一つ鎌倉の勇敢な男というところで、うん、こういうふうに呼ばれてたそうです。平治の乱ですね、うん、これは何年なの平治の乱は。方言平治の乱、方言平治の乱ですね。平治の乱は何年だったかな。方言の乱じゃで平治の乱は源氏対平氏の1159年戦になってきますよね。でまあ源氏が負けるわけですよね、平治の乱ね、はい、うん、でで源氏は棟梁の義朝たちがね負けて、うん、都落ちをします、はい、で東山道から、うん、東国を目指しますが、うん、お父ちゃんの義朝は、まあ、途中で死んじゃうわけですよね。そうやね、身の手、うん、死んじゃいます、うん、でその、ちょっと別行動を取ってたんだけども、別行動で都落ちしてたんだけども、とその逃げてる時に、義朝の死を知って父の敵を討つべく都に戻ってきますが、そこからどうやって戦ったのか捕まったのかはよく分かっていませんが、うん、1160年には捕らえられて六条河原で処刑されたそうです、うん、はい、まあ死んじゃいました、うん、21歳ぐらいで死んじゃいました、うん、はい、続いて2番目のお兄ちゃん源の友長。友長。はい。友って朝ですね。朝長ですね。うん。朝昼晩の朝に長いですね。うん、はい。お父さんは義朝。そらそうでしょう。で、お母さんは、畑野義道の妹。うん。誰でしょうね。まあ、お公家さんなんでしょうか。武士なんでしょう。畑野氏は武士ですね。武士ですか。うん、はい。で、で、お兄ちゃん、お父ちゃんやお兄ちゃんたちと平治の乱に参加します。うん、で、東国に落ちる、こう逃げる途中に落ち武者狩りに遭います、彼は。で、傷が悪化して死んじゃった。途中で死んじゃうという話で、義朝と、義朝とお父ちゃんとずっと行動してたんだけどのかな。で傷が悪化したからもう僕はここに残りますが、あ、もうついていくの大変だから、もう父さん殺してください僕をって言ってお父ちゃんに殺してもらったみたい。17歳ぐらいで死んじゃいました。うん、はい、続いて3番目のお兄ちゃん、源頼朝。ああ出ました、長男じゃないんだね頼朝って ね、うん、はい、お父さんは源の、義朝、全員そうや。でお母さんは、由良御前、うん、ですね。由良御前はあのなんか熱田神宮の、あ、そうなんだ、宮司さんちゅうの、宮司さんだったみたいよ、うん、ですね。で、まあこれは省略しますね、うん、頼朝さんはね、はい、はい、続いて4番目のお兄ちゃんが源義門。義門、はい、いつ生まれていつ死んだかも分かっていませんが、まあ創生したのじゃないかと思われますが、平治の乱の時にはいたという記載がいろいろな文献から出ているぐらいです、う
で、お母さんはやっぱ由良御前じゃないかと。だって頼朝と本当の兄弟、ね、本当の兄弟みたいです。よく分かっていません、うん。次が源のマレヨシ、マレ難しいね、希望の木にあの義ですね、義理の義ですね、はい。お母さんはこれも由良御前だと思われます。はい。平治の乱で、お父ちゃんやお兄ちゃんたち死んじゃった、うん。で、頼朝は伊豆に流された、うん、ね。で、マレヨシさんは駿河の国に、うん、母方の叔父である藤原の範忠、そうね、うん、によって、朝廷に差し出されます、うん。まあ、捕まって朝廷に引き渡されたのね、はい、うん。で、頼朝が伊豆に流廃に流された日と同じ日の1160年に、土佐に流罪になったんだって、この、あ、うん、この人か。で、これ以降彼は土佐の冠者って何？冠物。冠者は、なんていうのかな、当主というか、まあまあ、男性につける、まあなんか、尊敬を表すような。あ、うん、はい。で、で、土佐で、そのまま成人しました。うん、1180年、頼朝が挙兵をしてのを、受けて、範吉も、あ、ごめんなさい、マレヨシも、うん、味方するんじゃないかと平家に疑われます、うん。で、平家からマレヨシの追討命令が、追討令が出されます、うん。で、それを逃げるように怒号の土佐の人でしょうね、うん、なんて言うんでしょうね、これヨス、ヨスですね、安行宗、朝昼夜の夜に須藤さんの須、そうですね、ね、須藤幸宗を対、うん、安幸宗、え、ん、須藤じゃないでしょう、あ、ごめんなさい、うん、安幸宗を頼りますが、うんうん、平の重盛の家人、家人である蓮池家綱、うんうん、平田年等かなに事前に察知され、うん、奇襲を受けて、今の高知県の南国市あたりかと思われる年越え山で討ち取られました、うん、死んじゃった、うん。だからデビュー、戦デビューせずに死んじゃったのね、うん、露見しちゃったわけね、ね、うん。去年30ぐらいと思われます、うん、はい。みんな死んじゃうね、うん、これこの人たち頼朝以外みんな平家にやられちゃうんだね。そりゃそうでしょう、やっぱそんだけ平家強いってことだね。強いしね、だから彼なんかもまだ高知に土佐にいたからやっぱりね、西はやっぱり平家は強いから、あ、そうか、立ち上がりにくいのか、うん、そうね、また入る先が違えば違ったのかもしれない、ね、はい、うん。さあ次はですね、源の範頼、ちょっと前回も出てきましたが、範頼はね比較的有名ですね、はい。義朝のお父ちゃんは義朝で、お母ちゃんはやっぱり由良御前ですね。だで本当の頼朝の弟ですね。はい。で、遠江の国、うん、なんていうのこれ、カバノミクリア、カバノミクリア、うん、カバはあのカバ焼きのカバ、そうですね、うなぎのカバ焼きのカバのミクリア、うん、そうですね。今のね静岡県浜松で生まれ育ったそうです、うん。生まれも遠江なんだよね、みたいね、うん。この地名からカバのカジャ、うん、あ、この字を書くのか、なんかドラマだけ見てると、うん、カバのカジャって
カバさんなんだろうって思ってた。あ、そんな呼び方するんだ、やっぱりドラマでも。カバの大河ドラマでカバの冠者って。あ、なるほど、誰やねんって話ですよね。うん、でカバの冠者とかカバ殿と呼ばれる。カバ殿、なるほど。なんか嫌だよね。あ、地名から来てるんだね。カバ殿のバカとかって言ったら最悪だよね。なるほど。はい、で、まあ、呼ばれます。で、藤原の範末に養育されます。うん、誰でしょうね、親戚なんでしょうね。ねあれ、あの結局由良御前の実家側で育てられてるってことなのかな。でも熱田神宮の神官なんでしょ。でもそこの親戚だったら別に、あ、親戚筋とか、まあ、かもしれない ね、 ね、うん、でと養育され、その字をもらって、範末の範ね、あの模範解答の模範の、うん、あのその字をもらって範頼と名乗るようになったそうです。で、頼朝の代わりとして大軍を率いて源義仲征伐、うん、平治追討に赴き、義経と共に、打ち滅ぼすという大きな仕事を果たしましたね、うん、久々になんか平家滅亡まで生き残ったご兄弟ですね。彼はそうですね、はい、戦後というか、うん、はい、戦後行きますが、だんだん嫌われてしまうんですね、うん、とりあえず当面はこう鎌倉幕府の重臣として、うん、活躍、いいポジションでおる、厚遇を受けておりました。で、戦後ですね、1193年、曽我兄弟の敵討ち、うん、これ有名だけど僕よく知らない。ああ、長い話ですね。あ、そうなの。日本三大仇討ちの一つですね。誰、うん、曽我兄弟は誰を仇討ちするの。工藤助典だったっけ、っていう人なんとかあったのね、はい、うん、で、まあ、この事件がちょっと関わってきてるみたいで、この頼朝がこのね、富士山の裾野で巻狩りをしてる時に、うん、この曽我兄弟がそのそういうことが起こる、何がしを討ち取る。じゃあ、それも富士山の麓の事件なの、この曽我兄弟の。そうそう、曽我兄弟のもともと親がその工藤何がしかなんかに殺されたかなんか、ね、で殺しに来た時、その仇を討つ時がちょうどその頼朝が催したその狩りの時に、その工藤何がしも来てるから、その場を狙ってやって、でもその頼朝が巻き込まれて死んだっていう誤報が、ね、が流れるんですね、うん、で その誤、まあ、誤報が分からず死んだと聞いて、鎌倉で嘆いてた北条政子に対して、範頼は、後にはそれがしが控えておりますと、うん、まあ、あとは俺に任せてちょうだいと、うん、いうふうに言ったんだって。言っちゃったんだね。でこれを聞いて頼朝がお前は俺に謀反をするのかと疑っちゃいました。で、いや、お兄さん、そんなつもりはないんですと弁明をしますが、うん、もうダメで許してくれなくって、うん、まあ、いろんなちょっとあの手この手で頑張ってみたけど、それでもダメだって、範頼さんは、伊豆に流されたそうです。修善寺ね。あ、そうなんだ。うん、で、ここで幽閉をされ、伊豆の本当だ、修善寺寺寺ね、お寺に、幽閉されました、うん、その後は、中殺されたらしいですね。そうね、まあ、この頼朝っていうのは、彼はね、相当疑り深い。友達いないんじゃないのそれは幼少期にさ、親殺されて命からがらで流罪にされて、そんな敵ばっかりの中で暮らしちゃ、まあそうなるわな。こういう人格になっちゃうんだろうね。なっちゃうね。範頼さんは40代前半ぐらいでお亡くなりになりました。はい。さあ次はですね、あの前将、
あのってあのこれあのそのじゃなくてあのっていう名前だね、名字か、はい、うん、ですね。お父さんは源義朝で、お母さんは義経の同母兄だから義経の、ああ時は御前、うん、時は御前だから義経の本当のお兄さんになってきましたね、うん、ちょっと変わってきましたね。7歳の時に、平治の乱で源氏がボロ負けしまして、うん、彼は醍醐寺に出家させられます、うん、でその時劉長劉貴、うん、劉っていうのはあの高橋って書く劉ね、劉星の劉、うん、に超能力の超スーパーの超か、うん、まあもしくは起きる貴っていう字が当てられてます ね、うん、劉長劉貴と名乗ります。でその後前世、うん、禅城ですか、うん、禅城と改名をしたそうです、うん、で1180年、うん、持人王の領事が出されたこと、これまあ平家をやっつけろというやつですね、うん、を知ると密かに寺を抜け出して、うん、東国に下ります、はい、で石橋山の合戦、うん、石橋山とはどこですか。石橋山は相模かな、頼朝の負けた初戦の負けた時に挙兵してすぐの、はい、その、ね、頼朝が敗走した後に、佐々木貞綱兄弟らと行き合い、うん、まあ、相模の国まで、うん、まあ、行くことができました。で下総の国、うん、で、頼朝と対面を果たしました。お、頼朝兄弟の現地 の兄弟の中では最初に頼朝と合流した人だそうです、ね、うん、1号ですね。で頼朝は泣いてその志を喜んだと、うん、これ嘘っぽいですね、うん、で、頼朝の信任を得て武蔵の国の一部をちょっと与えられたそうですね、うん、で北条政子の妹の阿波の局とも結婚するそうです、うん、これ以降ですね、うん、あの禅城のは物語なんて平家物語とかそういうのは出てこなくなって、うん、その後何してるのかよく分かりません、うん、あと出てるのは頼朝が死んだ後ですね、うん、頼朝が亡くなって甥の頼家が将軍職を継ぐ、二代将軍ね、うんうん、あ、だから前世禅城さんから見たら甥の頼家ですね、うん、が将軍職を継ぐと、禅城は実朝を推す宗徒の北条時政を呼び、義兄弟の義時と組んで、うん、頼家一派と対立します、うん、で1203年に、先手を打った頼家は武田信光を派遣し禅城を謀反人として捕虜し、捕縛し、うん、御所で、押し込めたそうです、うん、で、まあ、その後日立の国に流廃入されます、うん、でその後頼家の命を持って殺されたと、享年51歳。本当源氏ってダメだね、うん、だって3代で身内の喧嘩ばっかやってるね三代で滅びちゃうしね、まあ、それ滅びて当然だね、うん、はい。さて続いてはね義援、はい、義朝の八男でお母さんが時は御前、うん、音若丸とも呼ばれてました。うん、どこの寺で預けられてたんだろうね。なんだろう、ね、はじめは炎上寺で出家しましたと、うんうん、で後白河天皇の御子である炎慶保身能かな、保身能ってね、出家保身能、保身能っていうの、出家した王子様ですね。そうですね。の、まあ、
まあ、防寒、防寒部下、まあ、まあそうですね、まあ、家臣をやってましたというとこをやってたそうです、ね、で、頼朝があの挙兵をすると、その指揮下に合流して、義朝、お父ちゃんの義朝から一字もらって義援と、改名したそうです、うん、で、源の行家ですね、お彼から見るとおじさんが、うん、尾張で挙兵すると頼朝の命により援軍としてこの行家の軍に参加したそうです、うん、で須の俣川下畔で、平の重衡と、まあ、平氏須の俣川の戦いというのがありました。でこの時に、夜襲を仕掛けようと試みるが失敗して平家に囚われて、失敗して平家側の人に殺されちゃった。戦士だね、うん、まだ夜襲で源氏卑怯ね。夜襲とか、うん、夜襲はまあまあ、うん、あるの、はい、義援さん子供がいて義成っていうんだって、うん、でこの人は今の愛知県の愛知郡の、管理任されて愛知氏っていう愛知っていう名字の一族の祖になったそうです。うん、はい、で次が源義経やっと出てきましたね。はい、義朝の9番目の子供でお母さんは常磐御前初回に言ったじゃん、はい、もう散々出てきたので省略、うん、で次はですね坊門姫、うん、すごい名前ですねこれ本名なの坊門やってこうお母さんは呼んでたのかな。坊門っていうのは名字でしょ。坊門っていう一族がいるでしょ。あ、そうなの、うん、はい、お父さんはもちろん源義朝、お母さんは由良御前、うん、だから頼朝の兄弟だね。お母さんもお母さんも一緒だったら頼朝の方ですね、はいはいはい、一条義康の妻になります、うんうん、まあ奥家さんですね。一条家に嫁いで行きます、うん、で坊門姫は平治の乱の後はですね、後藤実元に預けられ都で密かに育てられたんだって。うん、で一条家の妻になっていきます、うん、でこのだから頼朝の兄弟で、だからで京都にいるから京都と鎌倉のパイプ役としても結構うん、重要やったみたいですね。で、この坊門姫は後白河じゃあ後鳥羽天皇の乳母もやってたみたいです、うん、はい、まあ、実際はその娘だったんじゃないかという説もあります、うんうんうん、はい、1190年ですね、難産によって死んじゃったそうです、うん、だから去年46か36ぐらいで難産で死んだんだ。36っぽいけどな。あ、うん、そうね、46だから難産かもしれないけどね、うんうん、で、この坊門姫ですね、うん、の子孫になって子とか孫とかになってくるのが九条一条二条家を起こします、うん、だから五石家の結構ルーツ的に源氏の頼朝と同じ血が混じってることになるそうよ、うん、はい、そうですね、結構重要な役割に的にはあんまり知らない。あれじゃない、源氏の将軍が途絶えた後、うん、藤原家から九条家から将軍って迎えられる、ね、あーはーはー、設計将軍ってやつ。そうそうそう、一応これ頼朝の血が入ってるんで坊門姫の流れのが、うん、でも頼朝っていうか、まあ、源氏の血が入ってるんで、はーはーはー、まあ、その縁もあって、そういうなんですね、うん、なるほど、はい、次ちょっと今までのは義朝がお父ちゃんだった兄弟で、今から紹介するのは常磐御前つながり、
義経とはお母さんが一緒の兄弟。そうそうそう。伊布兄弟ですね、義経から。伊布か、うん。はい。一人目がね、牢の御方。牢の御方。はい。牢って牢家の牢ですね。に、の方ですね。御方で、うん、お母さんが常磐御前で、父はね、清盛じゃないかって言われてます。で、天下第一の美女と言われて、左大臣、の、藤原の兼政の妻と仲が良かったので、うん、まあそういうところで天上人じゃないかじゃないけど、うん、まあ、そういうようなところでまあ働いてたみたいよ、うん、で平家一門が都落ちした時は平家と一緒に行って壇ノ浦の合戦で、もうあの平家方の船に乗ってたそうです。へで、建礼門院って言ったら清盛の娘で高倉天皇の奥さんなんかあれ助けられましたよ ね、 そうよね、とかと一緒と、あの救出されて源氏の捕虜となったそうです。まさかの兄弟対面。うん、これなんかあのタッキーの、あ、そんなシーンがありました。ありました、義経の時にあのごまきがやってた。ああ、そう。で、ごまきがあのほら屋島の戦いの時に、ああ、あのなんだっけ、屏風じゃないや、あの扇を、ね、も立ってて、うん、で、だから常磐の子で源氏の流れも積んでるんだけど清盛の子供だからちょっと平家方が引き取ったけど、うん、お前は本当は源氏の子なのに私たちを裏切る気だろうとか、うん、そういうような礼遇をされつつ、うん、私は平家の人間ですって頑張って生きるみたいな、うん、そういうような役だったと思います、うん、はい、最後です。一条義成ですね、うん、お母ちゃんが、常磐御前でお父ちゃんが一条長成、うん、だって常磐御前の最後の嫁ぎ先だよね。ああ、義朝が亡くなった後の、そうそうそう、 5歳じゃない、はい、うん、再婚相手ね、はい、うん、再婚相手、そうそうそうですね。と、まあ、普通の奥家さんとして生きていましたが、義経の都落ちの時はちょっと手伝ったのかな、義成が、うんうん、なもんで、なので、頼朝から弾劾されてちょっとお仕事取り上げられちゃったみたいなのがあります。で、義経が死んだ19年後、1208年には政界に復帰しております。で、公卿まで昇進して、その後、出家して、1238年、75歳で亡くなっております。うん、まあ源氏じゃないから長生きしそうね。うん、はい、以上が義経のご兄弟の方々でした。うん、なかなか悲惨ですな。源氏家ひどいね。源氏家ってだってもうボロッカスだよね。うん、だって綺麗になんか年老いて老衰で死んだような話一人もいなかったもんね。うん、まあ前半はね、世代がだから上と下があるから、ね、上の世代はもう平治の乱で全部ダメで、うん、後の世代はまあ源平合戦も頼朝絡みであんまり良くないって感じだね。よかった、俺源氏じゃなくてよかった、うん、あの確かになんか大河ドラマ見ててもあの清盛にしても義経にしても大河ドラマ見ててもなんか平家の方がアットホーム感がありますね。なんか家族の一族の団結があるような描かれ方してて、なんか源氏はだってチリジリじゃん。源氏はもうなんか平家はまあずっとねいい時代を、そう、ね、いい年頃をいい時代で過ごしてまあ最後がああなっちゃうけど、でもさ源氏だっていい時代になってさ天下取ったんだから。いやこの辺はだからみんないい年の頃がいい時代じゃなかったからすさんだ幼少期を暮らしていきなり天下人みたいになっちゃったからなんかこう地の悪さが出ちゃったんでしょう ね、 やっぱりこうあの本当にこの子育て論みたいなのでも、まあね、幼少期の環境ってすごく大事ですよね。育ちの良さっていうのは大事なんだね。うん、
なんか大変な源氏でしたね、うん、はい。じゃあね、ちょっとお便りも読んでいきたいと思います。これで義経さん、はい、義経シリーズ終わり、終わり、うん、はい。まずお便り、人生さんからいただきました。お、人生さん、はい。大きな仕事と介護が重なって少し体を壊していました。大変申し訳ございません。あらららら。で、時間がなくあまり聞けなくなりましたが、宿題が出たという噂を耳にしましたので、それだけでもお返事しようと思い、昭和天皇と夫人だけでも配役を考えてみました。覚えてます、水月さん、宿題出したの、ね、偉そうに言っちゃったよ、ね、こんな大変な時に無責任に。知らんがな、そりゃ失礼しました。お大事になってね、無理しないでくださいね、うん。で、まあね、人生さんは昭和天皇の大河ドラマを放送中で、うん、三部作になるそうですが、でしたね。で、ちょっと昭和天皇と皇順皇后の配役がちょっと見えなかったので、主人公の配役を決めろと、そうそう、公約だけ決めてくださってたのでね、うん、はい。で、で、人生さんの、昭和天皇、大河ドラマ昭和天皇の、うん、昭和天皇は小栗旬、うん、で、皇順皇后は黒木春でよかったね、これ。そうやね、花って書いて、うん、ね、あ、黒木春良さそうな。小栗旬ってなんかで昭和天皇やってた、天皇の役ってなんかやってた。いや、僕心当たりないですが、なんかしてたような。あ、本当です。僕、昭和天皇は野村萬斎が印象にあります。野村萬斎ね、はい。で、まあ、まずこれね。で、あるいは少し年齢が高いのですが、以前から推しているのが、昭和天皇が野村萬斎、うん、皇順皇后が平岩神です、うん。で、思い切った若手だと、まあ、神木隆之介と、うん、なんでこれ、蓮佛美沙子、誰これ、よく NHK のドラマに出てるじゃん。本当です、ちょっと心当たりがあります。あの、あれ、あの、なんだっけ、ジェームス・ミキじゃないわ。ジェームス・ボンドのなんかドラマ、なんだっけ、あ、違うわ、ジェームス・ボンドじゃないわ、筒井康隆、康隆じゃない、7個再び SOS の、うん、まあ、わかんない、はい。あとね、アナン、アナミコレチカ、あら、アナミコレチカ、うん、って読むのこれね、陸軍大臣が終戦時の役所広司、これあれ？役所広司、うん、役所広司、この嘘ってあれ、前映画で出てた人？あの、昭和、なんか昭和20年の8月15日の、あ、そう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 、で切腹する人、役やってた人、あ、そのままなのね、うん、もいかがかと思います。とにかく演技力が欲しいです。また元気になったら他の配役も考えますということですね。あの、僕前もこれ平井若美さんって人生さん挙げてくれてたんだけど、うん、あの時僕知らなかったけど、今あの朝ドラに出てますよね。うん、まあいい日本人顔な。なん、うん、そう、うん。泣いちゃったよ、あの森田屋閉めちゃった時は。本当戦争って大変ですね。小栗旬いいんじゃないかな。ああ、うん、じゃあ人生さん、小栗旬と黒木春で進めてください。黒木さんは皇順皇后どうかな。ちょっと成長させてあげましょうよ、若手も。はい。さあ、もう一丁いくよ。はい、次、野木らひさんからいただきました。はい、ケリーさん、水月さん、こんばんは。野木らひラジオを主催している坂本龍馬知識普及大使の義野です。141回を聞かせていただきました。素人ポッドキャスター会四国オフ会でのおもれきの収録に参加させていただき、そして今回アップしていただき、どうもありがとうございました。大変嬉しいです。おもれきファンの方々、変なのが出てきたなぁと大思いでしょう。ごめんなさい。というのは141回のね、後ろに、本編の後ろに、ちょっとギノさんが出てくださった、10分ぐらいの、トークが入って、いや、あれも実はしばらく気づかなかった。あ、そうなの、みんな、はい、バイオリンの音で始まったら切っちゃうから、あら、うん、ちょっとおまけ付きでしましたね。ちゃんと後で拝聴しました。はい、
とても僕も楽しく収録させていただきました。まあ皆さんね、また感想よかったらください。で、今年の大河ドラマ真田丸ですが、大泉洋さんの演技に注目しています。水曜どうでしょうかの時代から大泉さんを見ているのですが、どんな役をやってもいい味出しているなと思います。今回は、いつも置いてきぼり感がありますね。それに困惑する表情が見事です。いつか大河ドラマで主役をやってほしいです。誰も予想しない織田信長とか大内蔵之介を見てみたいです。僕なんて言った大内って言いました。大石蔵之介を見てみたいですといただきました。ありがとうございます、うん、見てます真田丸。まあまあ概ね今年ちょっとうちもなんか見事になんかハマってちょっと気になって、あとでビデオで見ようじゃなくて、あ、本当リアルタイムで見たりもしてますが、あれどこまで本当なの？何が？あの雪村さん、うん、大阪城で、うん、もう秀吉のいるとこにいつもこう、まああの辺はもうほとんど作り話っていうか分かんない時期でしょ、うん、雪村なんかまだ無名の頃だし、だからさ、あの石田三成とかとさ、うん、いてこのなんか重要な会議にこう末席に、うん、なんか座っててってちょっとどこにでもいすぎじゃないって思ってきちゃって、まあまあまあしゃあないよね。ちょっと脚色しすぎ、なんか作りすぎ感をちょっと感じてきて、ヤドリミートの関係とかもね、うん、かなり濃厚な感じになってましたけど、ちょっとね面白いんだけどなんかフィクション感が強すぎるようになって、あ、まあ、この辺は分かんないとこでしょう。でも、うん、でちょっと今収録してるのがまだ6月でちょうど中盤ですよね、うん、まだ中盤なのにやっと北条滅亡みたいな、あ、だね、ちょっとゆっくりこんなもんなのかな、うーん、でちょっと思いながらでも面白くて見ておりますよ、うん、ね、あの大泉洋さんでも今からだんだんね、あのなんだっけ正幸信幸か真田信之は今からちょっと真田家分裂になっていくからね、うん、徳川家豊臣家で分かれてっていうのも出てくるとまたいろいろいい演技ができそうだと思います、ね、お芝居お上手だから、うんうん、はい、じゃあもう一丁行くの？行かない、行かないの、はい、行かない、今日はここまでにします。はい、では、番組からのお知らせです。おもれきではリスナーの皆様からお便りを募集しています。うん、お便りテーマがあります、戦争の体験談、歴史系検定情報、勲章にまつわるお話など、うん、他にもいろいろとテーマがあります。詳細はおもれきのブログをご覧ください。はい、お便りは E メールまたは Twitter のダイレクトメールでお送りください。メールアドレスはおもれき2013@gmail.com。Twitter のユーザー ID はおもれき2013です。さらにおもれきは YouTube でも過去の回を配信しています。ユーザー登録されている方はおもれきのチャンネル登録をお願いします。配信150回記念の、おもれきスティッカープレゼント2、そうそうそう、やっております。はい、うん、おもれきステッカー大小一組を、1セットで、50名様に、プレゼントをしておりますので、ご希望の方はまた欲しいかもう一回欲しい方は、ね、遠慮なく、ね、はい、前回もらえなかったとかいう人も、はい、おもれきまでお便りをください。うん、はい、ではまたポッドキャストでお会いしましょう。さようなら、さようなら。